レベル4までに危険な場所にいる人は必ず全員避難しましょう。大雨が災害の恐ろしさを力強く伝える小学5年生。その話を真剣に聞くのは1年生です。今から6年前、坂町など県内各地で甚大な被害を出した西日本豪雨。当時保育園の年長だった坂小学校5年の児童たちは、今回記憶が薄い災害当時を学び、自らの防災意識を高めるとともに、当時の自分たちと同じ年代の後輩たちにも伝えたいと考えました。見ても分かるし、1年生が聞いても分かるようなハザードマップにしたいなって思います。5年生が作ったハザードマップを1年生に説明する発表会ということで、それぞれのグループに分かれて今説明を行っているんですが、ちょっと覗かせていただきますと、我々がハザードマップと聞いてイメージするものとは大きく違いますね。小学生の皆さんが工夫した立体的な地図、さまざまなギミックも施されていそうです。グループに分かれ、地域ごとに被害状況やいざ災害が起きた際の避難先、注意すべきポイントを立体的なハザードマップに表現。オレンジ色と水色を混ぜたところは水が来て危険なところです。この写真を見てみると川が氾濫しています。当時2歳、発表を聞いた1年生は、災害があったのって知ってる？お母さんに教えてもらった。どんなこといつも考えてる？怖いって思う。今日じゃあすごく勉強になった。なんかこういうところを通っちゃダメだとか、ね、用意するものをこういうの用意すればいいんだなって分かりました。なるほど。被害がいっぱいあったんだなと思いました。実際に作ってそれで説明をしてくれたから分かりやすかったです。地域住民も大きな刺激を受けていました。これをですね、機にもっともっと我々地域の人たちも防災に関してもっともっと考えていかねばいかんのじゃろうということでですね、今回本当に感謝をしております。そして最後に5年生の代表はこう誓いました。できて終わりではなく、これからもっと多くの人たちに伝えて、たくさんの命が守れるように活動を続けていきたいと思っています。